つろぎすぎじゃない？なんか言った？そういうママだって。そう？サラも人のこと言えないだろう。お兄ちゃんにだけは言われたくないし。気持ちいい。世界初エモコテックで温度と気持ちを測って快適な空気に整えます。人をもっと快適にできるはずだ。2年連続省エネ大賞受賞。お待たせ。幸せをシェアしよう。三菱電機。